城守れなかったわ。私に任せて。
言を言って。やったわね。そんな、こんなことありえないわ。調子に乗らないで。いや、任務完了。条件をどうぞ。なかなか興味深い遺憾の意を常識上を検出。弓の力じゃ僕に勝てっこないよ。全ては宿命なのさ。これでどうだ。お願い、一人にしといて。まさか、僕は忙しいんだ。おお、時間と無駄だったね。全ては宿命なのさ。これでどうだ。血の代価をいただいたわ。さあ始めましょう。こんなこと。それにしても一体どうして。ただでは済まないわよ。やっ、血の代価をいただいたわ。さあ始めましょう。面白くなりそうね。こんなことになるなんて。それにしても一体どうして。強いものが勝つに決まってるわ。これからが本番よ。なんて嬉しい知らせなの。もっとうまくできたのかな。冗談でしょ。かかってきなよ。と、物足りない気がするわ。話してちょうだい。さあやりましょう。泣き言はいい加減にして。と、これでもかなり手加減したわよ。果たしてちょうだい。さあやりましょう。素敵な仲間のおかげよ。はーい。なーに。イエーイ。私こう見えても繊細なのよ。びっくりした。ちょっと頑固すぎない。はい。一気揃えば無敵さ。朝飯前さ。相棒、今の見たかい。なんと見苦しい。こんなことありえない。ほっといてよ。えい。大満足よ。お手伝いしましょうか。最高に楽しい気分よ。まさか私を怒らせるなんて言ったでしょ。はい、いい気分だわ。お手伝いしましょうか。最高に楽しい気分よ。今はそっとしておいて。僕の計算通りだ。標的発見。ワクワクするな。また失敗だ。わっ、ひどすぎる。クズのように吹き飛ばしてやるぞ。礼には及ばない。もう大丈夫だよ。穏やかな心だね。精霊が必
なかったな。はっ、逃がしはしないよ。次は絶対に勝つ。誰にも邪魔させない。やっ、運がなかったな。少し早すぎたか。私の気配に気がつかないだろう。自分に失望したよ。音もなく敵を切り裂く。少し早すぎたか。私の気配に気がつかない。自分に失望したよ。音もなく敵を切り裂く。少し早すぎたか。私がいる限り大丈夫。これで安心だわ。はい、私が盾になります。あ、彼女を守れなかったわ。